ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズ東京より車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。お願いします。今回ご紹介させていただく車がこの2台、はい、ポルシェ 718GT4、はい、2台の、まあ、まとめて紹介というか比較というかそうですね、たまたまちょっとタイミングよく2台同時ぐらいに入ってきたので、せっかくなのでちょっと仕様が違うので、まあ、比較しながらご紹介できたらと思います。でしかも比較するのにバッチリなんですよね、はい、年式も一緒走行距離もまあかなり近い、はい、というわけで比較するにもってこいな、はい、車両2台なんで今回そちらでお届けしたいと思います、はい、でまず外観から見ていきましょうか、はい、色もなんか似たり寄ったりまあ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 、まあ、ただ一般的に流通してる中ではちょっとあの台数としては少ないような色、変わり種の色になると思うので、まあ、結構面白いと思います。でまずこちらが、はい、もう定番、まあ、ポルシェでは定番ですけど、はい、GT4 では結構少ないんですかね。とは思います。やっぱ GT4、718もやっぱ白とか結構多い印象ではあるので、その中で今回この色 GT シルバー、はいはい、これ寄ってもらうと分かるんですけど、あのポルシェの GT シルバーってすごいクラシックな感じしません？そうですね、僕個人的にはすごく好きなんですけど、なんかこのメタリックの加減が絶妙というか、はい、なんかキラキラして今時のシルバーの車もあれば、うん、もうちょっとソリッドで、もうめちゃくちゃソリッドっていうか、こうメタリック少なめのクラシックな色ありますけど、はい、ポルシェは割とこうずっと続いてる伝統の色だけあって、はい、少しクラシックな印象、うん、またこの GT4 の外装に合ってますね。そうですね、明るいとこはしっかりこう明るいシルバーなんですけど、暗いとこ結構上品にこう陰影が出てぬるっとしたこうなんか感じの色ですよね、はい、そしてもう一方こちら、はいはい、これ見たことない色だなと思ったらプロテクションなんですね。そうです、はい、ご紹介ください、はい、元色はこれクレヨン、はい、元色クレヨンです。それにこのツヤなしになるプロテクションフィルムが上から施工してあると。そうですね、いわゆるステルスのプロテクションですね。これすごいなんか新しい斬新な色に。そうですね、クレヨンでステルスなんだと思いましたけど。そしてあのステルスフィルムでももちろんそのプロテクションフィルムなんで、はい、まあ、傷がしっかり守れると、はい、でこれ後から施工すると思うと結構費用かかるんですよね。かかると思います。うち入庫時にこの状態なので、ちょっとはっきりとした費用調べてみないとですけども、結構な費用かかると思います。でなおかつもうマットにしちゃうと部分的に貼るっていうのはできないんで、はい、こちらの車はもう全面、はい、もうピラーも天井もリアも全部施工してあるということで、はい、まあ、ガンガン走る方にはおすすめじゃないかと、うん、はいはい、こんな感じになってます。であとは外装に関しては、今回ご紹介させていただくのはタイヤホイール以外は両方ともノーマルということで、はいはい、それも比較しやすい、そうですね、選びやすいところなのか、はい、あとは気になるオプション PDLS プラス、はい、あの僕中古車情報サイト見たんですけど、うん、あのバイキセノンが標準じゃないですか、はい、バイキセノンの個体も結構多いんですよね。いや718だとそうなんです、結構キセノン の, 車あの車個体が多くて、意外とやっぱここ欲しいところなので、探していくと結構そこまで多いっていう感じではないですね。でこれ見た目も変わってくるんですよね。はい、変わります。だ機能以外に も, もうビジュアルが大きく変わるところ、うん、はい、結構あのバイキセノンだとこうもっと大きいプロジェクターついてるんで、うん、はい、ちょっとギョロッとした感じですけど、はい、これ PDLS プラスになると4つのこのデイライトつくんで、はい、ちょっと新しめに見えるというか、うん、先進的に見える、ね、こちらのヘッドライトがなんと今回両方、はい、こっちもこっちもついてると、はい、さすが在庫車厳選してますね、まあ、結構あの、はい、厳選してます、はい、というわけでその辺の装備の遜色はないのかな、はい、そして早速足元行きましょうか、はい、で足元はこっちから、はい、こちら GT4 専用のホイール、はいはい、これ GT3 っぽいですよね、やっぱり、まあ、デザイン的にちょっとそうですね、似てますね。911の GT3 っぽい、うん、こちらのホイールこれも単造ですよね、はいはい、こちらが装着されております。そしてあと奥に見えるブレーキはフロント380倍のこちらのブレーキがついてると、はい、キャリパーもこちらの6ボルト、はい、赤いキャリパー PCCB ついてる個体も稀にあるんですか。稀ですね、まあ、本当はこの個体とかも、まあ、あればやっぱ欲しかったなとは思うんですけども、やっぱそこまで多くないので、ちょっとまあそこまでってなると大変かなっていう感じですね、まあ、これでも全然十分以上のスペックかなと、はい。そして足回りの方は GT4 というだけあって、キャンバーだったり等角、あとはもちろん車高なんかも調整できる、はい、純正で車高調整式サスペンションが標準になっている、はい、でなんかスタビの効き具合も調整できるようになっているということで、はい、
まあ、ガンガン走っていただくのにもうもってこいの、はい、車になってるんじゃないかな。反対側に行きます、はい、そしてもう一方の方は車外のホイールが装着されているということで、はい、うちでも大人気の、はい、HRE、 これ調べたらですね HRE の540シリーズ、はいはい、こちらが装着されております、うん、3ピースですね。めちゃくちゃクラシックなメッシュデザインの。そうですね。でフィニッシュはこれストーンになるんですかね。ストーンですね、うんうん、ストーンフィニッシュ、はい、機械で研磨した、はい、こちらのフィニッシュとポリッシュドリーム、こちらの組み合わせになっている。これだいぶいいんじゃないですか。いいですよね。これでも実は大阪店で取り付けしてるみたいなので、うちのたまたま大阪店でこのステルスのプロテクションとかホイールとか施工して、今回巡りに巡って東京店に入庫しました。じゃあなおさら安心ですね、はい、でこのホイールちなみにですね今日現在定価1本32万円ほどします、はい、ということで3、4、12、120万円、はい、超えてくると、はい、というわけでこちらかなりいいんじゃないかなと、はい、そしてブレーキに関しては隣の車と同じ、はいはい、標準のブレーキ、足回りなんかももう GT4 もともと車高低いんですよね。そうですね、はい、GT スポーツサスペンション、こちら標準装備になるんで標準の718より3センチダウンされているということで、はい、まあ、車高調整もしかしたらしてるかもしれないですけど、うん、もう標準と変わらないのかなと、はい、あとタイヤの方は今回これ新車装着の、そうですね、ミシュランそのまま使い回しているようで、ただどちらも年式今回ご紹介させていただくのが2020年式ということで、うん、少しコンパウンドは硬くなってるかなと。ちょっとそうですね、はいはい、で走行距離も両方とも1万キロ台ということでそんなに大幅に減ってるってことはないんですけど、はい、まあ、この辺気になる方がいらっしゃれば交換してもいいのかなと、はいはい、こんな感じの足元になっております。そして横に回ってきまして、はい、横に関してはほぼ一緒ですよね、はいはい、特にエアロパーついたりとか何か手を加えてるってことはないので、うん、強いて言えばクレヨンの方ドアノブマットブラックに、なるほど、はい、こちらはドアノブもしっかり黒でラッピングされてる。これはラッピングっすよね。ラッピングです、はい、はい、というわけで黒くなってる。でしっかり全部払えてますね、やっぱり。そうですね、細かく、はいはい、であと 718E と思うのはこのスマートボディじゃないですか、はい、911みんなでかくなってるじゃないですか大きいですよね、はい、というわけで寸法の方触れていくと全長の方が4456、全幅のが1801なんです。はい、本当にフェンダーが割と平らな分使い勝手がいい感じになってくるじゃないですか。で前後の方が1269ということで、はい、やっぱりこのボディサイズで結構718、はい、ケイマンボックスター選ぶっていう方も多いと思いますので、うん、まあ、この辺おすすめになってます、はい、そしてあとは後ろ回っていくと後ろも今回は一緒ですよね、はい、というわけでこちらの GT4 専用のウィングとあとこちらのスモークの、はいはい、こちらのタイプのテールランプだとスポーツエキゾースト、はいはい、標準みたいですね。はい、そうです。なんか2019年、20年、はい、からなんかスポイキ標準になってるんですか。あ、そうでしたっけ。718らしいです、はい、でなんか価格改定もされてるということで、なるほど、はい、GT4 に関してもスポーツエキゾーストが他についてる。でどちらもマフラー変わってるってこともない、はいはい、標準のマフラーこちらが装着されております。続いてこちらのノーマルのタイヤホイールの方の718、はい、シルバーの方ですねこちらの内装から見ていきたいと思います、はい、内装めちゃくちゃいいじゃないですか、はい、こちらなんと、まあ、はい、オプションはちゃんと入ってると思います。オプションのクラブスポーツパッケージ、はい、これがフルバケとロールケージ、はい、あとは消火器、はい、あと6点のシートベルト、はい、これがセットになってるパッケージオプション、はい、こちらが装着されているということで内装だいぶいいですね。まあやっぱ GT4 らしいといえば、確かにらしいインテリアですね。走りの車ですから、はい、そしてあとはそれに組み合わせてレザーのインテリアパッケージも入ってるということで、はい、25万ぐらいするんですよね。そうなんです、はい、でこれビジュアル的にまずそのドアのとことか全部レザーになるじゃないですか、はい、それともう一つ、まあ、ここレザーになることによってビジュアルともう一つ利点があるんですよね。はい、もうあるあるの件ですよね。もうポルシェオーナーの方であれば、はい、皆さんご承知の通りだと思うんですけども、なんかここが浮いてきちゃう。そう、標準の、ウレタン脂肪のこうウレタンのやつあると思うんですけど、あれが、まあ、個体によって保管状況によって全然違うんですけど、熱変形みたいのでどんどん浮いてきちゃう。ここのちょうどガラスのモールのとことパネルのところに隙間が出てきちゃう感じですよね、はい、この角のところとかもそうですね、結構浮いちゃうんですよ。なるほど、はい、だから中古車選びしてる方は、はい、この辺見ていただくといいのかな、はい、これ直すのが結構大変みたいですね、うん、ですね。なんかしっかりこう接着剤で戻す方法もあるらしいんですけど、うん、まあ、完全に元に戻すっていうのはやっぱり難しいらしいん でそれがこのレザーパッケージだとそもそものここの構造が違うみたいです。あ、なるほど。だから物理的に浮いてくるっていうことはほぼないらしいです、うんうんうん、というわけでこちらの答えなんとレザーパッケージも入ってるんでその辺もいいのかなと、はい、あとは中に戻ってスカッフプレートも
しっかりカーボン、はい、はい、でダッシュボードのこのトリムもしっかりカーボン、はい、はい、そしてこちらの車は、マニュアルということで、はい、これ予習したらなんか出たての頃はマニュアルしかなかった最初そうです、はい、で後から PDK が追加されたということで、はい、今回ご紹介させていただくのは両方ともマニュアル、はい、マニュアルです、はい、でなんか中古車市場だと、まあ、年式の影響なのか、うん、あのマニュアルの方が安い個体がある、うんうん、そうですね、まあ、台数少ないですうん、もうそうですね、欲しい人はそこって変えようがないわけじゃないですか。そうです、もうケイマンもこの GT4 とかになってくるとやっぱその仕様の一つ一つで結構ピンポイントでやっぱもうハマる人にはめちゃくちゃハマるのでまあ一概にはちょっと言えないかなっていう。なるほど。というわけで今回は両方ともマニュアルになっております。はい、続いて HRE 履いてる方の、はいはい、グレヨンの方の内装を見てみましょう。はい、というわけでこちらはもうなんかすっきりシンプル、うん、シンプル、はい、うん、はい、シンプルって言わない、はい、クラブスポーツパッケージ入ってないので、はい、標準のシート、はい、で標準も標準で土標準のシートのやつですね。まあ、これはそうですね、はい、あの手動 の, 手動のやつ、はい、2ウェイのこちらのシートが装着されております、はい、そしてあとはメーターが、はい、ホワイトメーター、そうです、黒のと含めてホワイトのメーターになってます、はい、そして先ほども触れましたけどもこちらもマニュアル、はい、もう比較しやすいですよ。そうですね、まあ、あと同じようにもう本当レザーインテリアとカーボンインテリアも、ね、あのシルバーの方と同じ仕様なので、はい、というわけでこちらもドアパネルが浮いてくる心配もないと、はい、でビジュアル的にももう100点です、はいはい、というわけでこんな感じ、ここが浮いてくるんですよね。そう、そうなんです、隙間が、はい、まあ、もう本当にそのレザーのこの上のパネルが変形しちゃうっていう。でこれ718ケイマンボクスターだけじゃなくて、はい、911とかもそうだということで、はい、この辺の年式だとここがこう開いてきちゃうみたいな。そうです、そうです。というわけで両方とも大丈夫なレザーインテリアになっております、はい、続いて排気音聞いてみたいと思います。お願いします。行きましょう。はい、お願いします。あれ、6点ついてるの運転席だけですね。で、しかもさ、これ6点後ろこれ穴開けて出てる。あ、マジですか、うん、フルバケで振り返られる。あとなんかハンスが繋げられるやつと繋げられないやつがあるっていう、なんか書いてあった。これ多分最初から繋げられるやつと、で、ちなみにですが6点は道交法違反になるんで、はい、はい、待ち乗りする方は普通の3点でお願いしますということで、はい、行きましょう、はい、あ、ちょっと待って、あ、いいですよ、はい、で今日は池田くんスタートで、珍しい、はい、僕ちょっと助手席でちょっとエンジンのところ触れてなかったんで、そうですね、助手席でちょっと降車口を垂れながら行きは行きたいと思います、はい、じゃあ行きます。マニュアル最高、まあ、この辺チェックしてる方はもうご承知の限りだと思うんですけど、718がついに内燃機終わりになるんじゃないかっていう、はい、はい、まあでもスクープで結構出てますよね EV の。おそらくですけど GT4 とか RS とかなんかその辺のスペシャルモデルはスパイダーとか、はい、まあ、内燃機残る可能性あるんですけど、まあ、標準ラインナップがそうですね、はい、EV 化ということで。確かにどうなんですかね、でも時期型も GT4 とかも出るのかは定かじゃないですもんね。謎ですね、はい、というわけでそのエンジンのところ、ちょっと室内紹介で触れなかったんで、はい、改めてになりますけどエンジンの方が排気量が 3996cc NA、はい、水平対向6気筒、はい、はい、もともと718っていうのが
4気筒の伝説の車のオマージュというか、うん、そこから名前取ってんですよね。そうですね。一緒にポルシェミュージアムで見てきましたよ。はい、見ました。はい、オリジナルの718なんですけども、まあ、6気筒が復活して、搭載されていると、うん、でこれがなんか4リッター水平対向6気筒っていうと GT3 のエンジンじゃないかって言われることが、ね、まあもともと発売する前も言われてましたし、発売した後もなんかそれを言う方がいらっしゃるみたいなんですけど、はい、まあ、正確には、991.2 のエンジンを NA 化して、はい、だとモアップしてる、はいはい、エンジンになるそうです。なので歴代の GT3 とかあの辺のエンジンとはまたちょっとまた全然別の、そうです、はい、エンジンということで、で馬力の方が420馬力トルクの方が420ニュートンで、これ GTS4.0 だから GTS の6発のやつと同じエンジンなんですよね、はい、うん、そうです、はい、で馬力が20馬力だけアップしてるということ、はい、で今回ご紹介させていただいているのが6速と、そうです、はいはい、で中での紹介でも触れましたけど、マニュアルだけのラインナップで発売がスタートして、はい、後から PDK が追加されたと、はいはい、でスペック的には0-4.4秒、はいはい、PDK もちょっと速いらしいです。まあまあそうですね、はい、で最高速304キロということで、あ結構出るっすね。出るっす。なんか300キロ超えはケイマンとかだとしてないのかななんて勝手にイメージ持ってましたけど、304キロだそうです。あ、すごいっすね。このボディサイズ1800で300キロオーバーってまあまあ怖いかなっていう気がします、ね、メーターは確かに330万なりますからね、はい。でちなみにこれ992に彼らか、はい、992の彼らにもう迫るスペック、あ992の彼らが、0104.2秒なんて、まあ、ちゃんとそこの住み分けというか、まあそうですね、ヒエラルキーは崩さないようにオルシェやっぱりなってるんだなと、はいはい、というわけです。あそう、あとまあこれ GT4 に限らずの話なんですけど、718がその4気筒になったじゃないですか、はいはい、でそれがなんかいろんな政治的なものもあるらしいですよ大人の事情ですね。っていうのは中国市場だと2リッター以下ってめちゃくちゃ有利らしいんですよ、税制上。なるほど。でまあ911はともかくとして、まあ、エントリーというかその、うん、まあ、一番とっつきやすいモデルをもう中国市場めちゃくちゃ売るためにやったんじゃないかっていう話。ああ、まあそうですよね、マーケット考えたらまあそうなんですよね、はい、で逆に北米市場はもうエンジンって言ったら6気筒以上でしょっていうイメージがやっぱりあるらしくって、718がもう信じられないぐらい不審だったっていう4発が、でその辺もあって窓から追加されたっていう、はい、まあ、誠しやかにその辺は書いてるサイトがありました。なるほど、はい、というわけで今回は内装に関しては本当クラブスポーツ以外はおおよそ一緒の内容かな。そうですね、はい、はい、レザーパッケージ、あとカーボン、うん、あと両方ともカーボンのスカーフプレートもついてて、そうです、はい、あとメーターの色ぐらい。そうだね、メーターの色がちょっと違うぐらい、はい、すごいですね、だとやっぱ、はい、エンジンの音とミッションの音と GT4 だなっていう。あ、確かに。あとね、やっぱエンジンの位置がその背中にあるのか後ろにあるかでちょっと911とまたちょっと違う、違うですよね、車内の響き方しますよね。あとさっきちょっと動かしましたけど、シフトが信じられないぐらいクイックやっぱり。ああ、そうですね。ストロークも短いし、フィーリングもいいですよね。めちゃくちゃ気持ちいい。変にグニャグニャしないんですよね。かっちりこう入る。そしてオートグリッピングもついてると。はい、オンオフもできます。はい。で、一点連式からスポイキ標準になってるそうです。はい。まあ、GT4 はもともと標準。うん。はい。なんか標準の718スモなんか途中からなってるらしいです。今までなんか30万円ぐらい取ってたので車両価格に織り込んでるらしいです、はい、まあ、その分車両価格が上がってるよっていう。で定番の GT ステアと、はいはい、全部歩きますよね、はいはい、でセンターマーキングは赤、赤、まあ、他のステッチも赤ですからね、はい、はい、こんな感じです。で今回の車、こちらの車はドライブレコーダーもレーダー探知機も両方連動するやつかながついてるということで、ね、はい、こんな感じの内容になっております。乗りやすい、乗りやすいよね。乗りやすいです。あとはね、やっぱり何と言ってもいいのはこのスマートさじゃないでしょうか。そうですね、車はちっちゃくていいですよね、はい、だ実車見るとよりなんかさ、こう違いを感じるよ、ね、うん、そうですね、911と。だからケイマンとかオーコスターとか見たり触ったりした後にポルシェ見るとすごいケツ大きいなっていう確かにそうですね、めちゃくちゃボディグラマラスだなって。はい、その辺は結構本当キャラクター全然違うんですよね。
逆にこの 718K1 ボクスターってすごいこうスマート、うんうん、だ本当に普段街乗りとかまで視野に入れるんだったら、まあ、1800ですからね、ほぼ。そうですね、車重も軽いですもんね。軽い。これまず乗ってやっぱ車の軽さはすぐ分かるですね。911とかと全然違う。最近今ちょこちょここう商談してても、はい、まあ本当にやっぱ車好きな方、運転好きな方とかで気になっちゃう人が一部やっぱいるのが、まあしょうがないんですけど、まあ、パワーステもあってのこのステアリングの軽さが合う人合わない人がいるかなっていう、うん、実際接地感がないわけじゃ全然ないんですけど、うん、パワーステのアシストもすごくやっぱ優秀なのでステアリングは実際軽くて、まあ、良くも悪くもすごく乗りやすくなってる、うん、それと引き換えにダイレクトさはやっぱり、うん、この辺特に GT4 とかだと空力も絶対考えられて作ってるので、うん、速度域が上がれば絶対こうそのダウンフォースだったりとかフロントの接地感ってどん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 出てくると思うんですけど、街乗りぐらいだと、まあ街乗りぐらいだとっていうか街乗りを考えてやっぱステアリングとかも多分軽くされてるんで、その辺が人によっては大丈夫です。この上にまだあるんで、RS があるんで、ね、そういう方は RS 行っていただいて、はい、まあ、あくまでもなんかストリートのこの一番王様というか、そうですね。はい、だから911の GT3 と同じ立ち位置ですよね。はい、そうです、はい。サーキット最強はまだいますよっていう。うん、はい。で、足は当然 GT4 なんで少し固めですけど、全然乗れる感じ。そうですね、よく動いてる感じがします。結構硬いですね。はい、全体的には硬め、はい、でもちろんついてますんで、はいはい、押していいですか。はい、もっと硬くなります、はい、うわ、もう全然露骨に違うね。違うっすね。 DSM このまたクラブスポーツのバケットだとより感じですね。お尻は確かにクッションあるんですけど、そうそう、シートとあとロールケージの乗り味めちゃくちゃ重要だよね。多分変わると思いますね。というわけで今回は2台ある中、まあ、両方本当は試乗乗り比べできればよかったんですけど、はい、ちょっと時間の都合もありますんで、はい、まあ、せっかくなんで今回はこのロールケージ付きフルバケットの、はいはい、GT シルバーの方を試乗しております。はい、でも楽しい。楽しいよね。ステアリングやっぱクイックですね。割とクイックで軽いんですけど、やっぱちゃんと反応はこう入ってく感じがあるんですね。やっぱり GT4 だけあってロードノイズと、そうですね、あとエンジンの音がずっと聞こえてんの。そうっす、メカノイズと吸気音とキューン、はい、いいよね。すごいですよね。本当になんかハイエンドっていうか、まあ本当に走りに振ったモデルだなってすぐ分かるんですよね。だからもう今回あの BOSE ついてますけど、うん、あの BOSE でオーディオを聞く車ではないなって。ああ、そうですね。いいじゃん、はい、あのもう下がってないんですよこの車。いや、そうそう、本当そうなんですよ。3年、まあだからもう初回の車検は来てるわけですよね。うん、はい、まあだからこう中古車の今価格見て 718GT4 とスパイダー、うん、718スパイダー、あとはまあ同じエンジン積んでる中だとボクスターの GTS とかもそうですよね。ケイマン GTS 4.0 6気筒の方ですね。そうですね、それはやっぱ、はい、多分人によってはケイマンのこの値段高いなっていう人もいると思います。実際でももうやっぱそういう風になってきちゃって、この1年とかはそういう動き方で相場も動いてたんで、まあ、それがやっぱ評価されてるからこその価値だと思うんで、まあ、物価も急激に上がったっすからね。うん、ですね。もう車の定価もバチンと上がったし、うん、だポルシェだけが上がってんじゃなくてもう全体的に、うんうん、国産車なんかももう高級車の軒並み値上がり。お尻の安定感あるっすよね、ポルシェ。ああ、ミッドシップでも。はい、全然あるっす。やっぱり基本が後ろに。うん、もちろんあのスポーツ走行とかする人はその車の挙動を乱した時にどうしてもホイールベースが911より短い分ちょっとピーキーな動きがするかもしれないですけど、でも基本的に多少こう踏んで乗ったりする分には後ろの安心感は結構ありますね。なるほど。そしてこのブレーキ鳴きというか作動音。もうもはや
いやもうだってこういうスポーツカーとかハイエンドの車ってまあ AMG とかもそうだけど売れ気泣きするんですって言われるけど、いやそういうもんじゃないですか。もうそうそうそうなんですよね。効くブレーキは仕方ない部分もまあありますよね。そこを作動をなくしてめちゃめちゃ効くようにっていうのはやっぱり難しい。で本当にそれこそ信号待ちみんな振り返るぐらいギーってなってんだったら、まあちょっとその面取りしたりとか、はい、グリスアップしたりとか必要かもしれないですけど、もうこの手の車はもう作動音なんて、そうですね、すごい現代発言していいですか、はい、何でしょうか。レーシングカーチックで私は好き聞いてんなっていう必要です。何ですかそれは何ですかそれは。いやよく手袋してくれってコメントいただくんで、まあまあまあ手袋、あこの手袋じゃないまあ車好きだからっていうのもあるんですけど、こういうバックスキンアルカンタラのステアリングとかあって、その手袋と素手とでも全然フィーリング違うので、あ確かに確かにそれを思ったんで今回、うん、バックスキン、はい、まあ、レーシンググローブは確かにまあそれが一番ベストな感じですけど、あの通常の白い手袋とかだとまたちょっと変わっちゃうんで、だいぶシャレですけど、はい、一応なんかちょっとグローブしつつもそう、そんでだから手袋も、例えばその手袋してるお店も、じゃ預けるときちゃんとその店員さん手袋してますか、はい、もしくはその試乗の時もしてますか、だから徹底するんだったらした方がいいと思います僕、はい、もう全ての作業、お客様の車、あそうですね、もともとうちしてないで、まあ、それはだからなんだろう、演出でしちゃうと、うん、やっぱりお客様に誤解を与えかねない、まあまあまあ、まあ基本的にはしないで触らせてもらって、まあもちろんあの手袋してねっていうお客様に関しては、うん、あのしますよね、はい、だから中にはそういう方もいらっしゃるんで、購入後だったりとか指示していただければ手袋もちろんしての取り扱いできますんで、うん、というわけでこのふざけた手袋で今回お届けします。でも本当に違うよね。違います全然。そうアルカンのステアリングを素手で触るのと、うん、そうですそうです。そうめちゃくちゃ重い。そうでレーシンググローブってちゃんと内側滑り止めもついてるんで、本当にそれも含めると全然フィーリング違うんで。シフトも全然滑んない。うん。行きます。はい。うわめちゃくちゃいいんだけど。軽くないですか車？軽い。本当に飛ぶように走るね、うん、軽快ですよね。このボディサイズに420馬力ってすごいいかれいい感じで、うん、いやほら僕で乗ってるあの急にネームさんが420馬力です、車重で200キロ以上違うんで、車もだって一回り以上でかい、でかいです。なんで全然動きがこんな違うんだっていう、ステアリングはやっぱりそんなにクイックじゃないけど、うん、ちゃんと適度な切り応えと、でもほんとちょっとでこうノーズがふって動くんですよね、うんうんうん、やっぱり物理の法則で重量物真ん中にあった方が旋回性はいいっていう、すごく動きが面白 い, いやだからちょっと飛ばしてみたい。これはほんとそういう車ですよね、うん、高速コーナー、まあ低速とかもそうだけど、うん、コーナーで全然動き違うでしょ、多分違うと思います。ポルシェももう間もなくこの回す動作とアナログメーターないんですよ。そうですよね、ちょっと寂しいな。だってマカンも新型カイエンも、はい、だってフードもないですもんね。うん、そうです。で回すやつもないですもんね。はい、ヒゲ剃るみたいな。とうとうそういう。で992.2エンジンいろいろ噂されてるんですけど、992.2もタイカーみたいなああいうシフトになっちゃうっていう。ああはい、うん、スイッチのね。そうですね。うわーめちゃくちゃいいな。ちょうどいい硬さなんですよね。硬い人によってはこれでも十分硬いんでしょうけど、僕は全然いい感じです、ね。まあでもタイヤの巻き上げがすごい。すごい。パラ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 って。いやだからすごいいいと思うのね。なんかもっとスパルタンな車あるじゃない。はい、もちろんアレスもそうだし、うん、スーパーカーとかでももっとなんかこれちょっと公道走っていいやつじゃないんじゃないのっていう車もあるけど、うん、本当にちょうどいい。そうですね。ちなみに RS は僕も乗ったことあるんですけど、ケイマの GT4RS ももっと硬いです。本当にこれ以上に硬くて、もっとあのエンジンミッション作動もやっぱ大きい、もう全くやっぱすごいな、 RS ってここまでやるんだっていうのが分かるぐらい。いや全然街乗りの快適さはそんなに損ねてないというかですね。全然普段気持ちよく乗れて、うん、
まあ、多分サーキット行っても気持ちいい走りできるんだろう。そうですね。今回あの2台紹介したのも実はそれもあって、うん、まあ、クラブスポーツはもうやっぱこういう感じなんですけど、もう1台がスポーツシートじゃないですか、普通の通常のシートで。やっぱ基本メインはやっぱ普通にこう行動を走るのが機械の方が多いと思うので、うん、やっぱ乗り降りのしやすさと、確かに。でポルシェでこのまあ GT3 とか GT4 のこのバケットって結構背もたれ起きてるじゃないですか。そこも含めて多分普段使いするなら通常のシートでいいんじゃないかなっていうのもありますし、あれメモあのパワーシートももちろん設定あるんですけど、まあそこはまあ好みもあるんですけど、僕は逆に手動の方が動き早くていい感じかなっていう。デメリットで言うと毎回その同じポジション探すのがちょっと、あ確かに確かに、はい、ケイマンって結構狭いんですよね、この、うん、この辺意外と狭くて911よりちょっとスペースないんで、シート結構さって動いてくれた方がまあ楽かなっていう。ケイマンボックスだいいな、本当になんか自分でも個人的に欲しくなるですね。いやこの辺はもう最後じゃない、うん、もう欲しい人は買った方がいいと思う。まあでもそうですよね、 GT4 とかやっぱこの辺とあとエンジン、うん、この4リッターのエンジンとかは、うん、まあ今じゃないかなとは思いますよね。なんかうちも、まあ、今回オプションの内容も良かったんで、まあ、同じぐらいの時期に2台、確かにレザーパッケついてるし、ね、はい、でもっと言うとうちの他店舗にも実は 78K マンが続々と入庫しているので、今、ね、今めちゃめちゃ4台、4台ぐらいありますね、4台ぐらい、はい、4、5台入ってきてるんで、いや今いい時期だと思う。だってもうちょっと前だったら、いやもう新型出るからちょっと待ちましょうとか、うんうん、あったけど、まあ、もちろんその新型出るでしょうけど、はい、必ずしもこれとよりいいとはこの方向性の車とは限らない。そうですね、まあ、ポテンシャルは確かによくはなっていくんでしょうけど、うん、全く別物のものになる可能性が高いまあそうですね、そう考えると、まあ、正直新車からほとんど下がってなくって、うん、まあ、今までの感覚で言ったら少し割高に感じるかもしれないけど、うん、まあ、そういうもんなんだなっていう、うん、AMG とかまさにそうですよね、うん、今回 C とかやっぱ E パフォーマンスがどんどん出てきて、で電動ターボ化になって排気量自体はエンジン自体は小さくなったじゃないですか。で絶対的にポテンシャルは上がってるんですけど、やっぱりこう買われた方のお話とかいろいろ聞くとやっぱ物足りないっていう方もやっぱいるのも事実だし、まあ、好みになっちゃいますけど、いや今までの延長線上の車じゃないんだよね、うん、そうですね、また別の車だからもう戻ってくる方が結構いらっしゃるって言いますね。だから SL なんか前方最終型がなんか結構探してる人がいるそうですね、はい、めちゃめちゃ気持ちいい。やっぱこの NA のこの吸気ポットとかもいいですよね。オートグリッピングももうドンピシャです。あのオートグリッピングに勝るものはちょっとないですね。あの私も一応ヒール&トゥーとかできなくはないですけど、オートグリッピングには負けるんです、ね、すごいこれ上手くなった風に錯覚する、うん、普通にブレーキ踏みながらシフトダウンするだけです。変速ショックゼロです。じゃあ最後になりますけど、はい、振り返っていいですか。こちらがクラブスポーツパッケージが一番見どころですよね、はい、そうですね、まあ、の、はい、GT シルバーの、はい、GT4 でこちらが、まあ、もうステルス貼っちゃってるんで見えないですけどクレヨンで HRE が入ってる、はいはい、GT4 で価格まあ微妙には違いますけど、はい、おおよそ価格帯的には、うん、まあ、あの基本的には同じぐらいの近い価格設定にはしてます。ただ全然ちょっとキャラクターというか車の一緒なんですけど、内装のその仕様であのキャラクターがちょっと違うので、あの使用用途に応じてあのお選びいただければいいかなと思います。どっちもマニュアルですしね、はい、なんでクラブスポーツにお金を払うのか社外のタイヤホイールにお金を払うのか、うん、ちょっとやっぱりフルバケなので、はい、あの普段乗り考えている方はスポーツシートがいいのかな。これすごい聞きづらいこと聞いていいですか、はい、池ちゃんどっち買いますか。僕に聞きます、はい、僕はやっぱあのもう人間のお客様におすすめじゃなくて、まあ、池ちゃんが自分で買うんだったらどっちも、はい、はい、僕は
人間のキャラクター的に走りなんで、こっちです、ね、なるほど、はい、やっぱりクラブスポーツついてると、はい、まあ、シートも違いますし、はい、ロールケージの剛性もありますから、ね、はい、僕どっちかというとこっちかな。なるほど、チャラチャラ普通は多分そっちの方がいろいろ考えるといいのかなと思うんですけど、でやっぱりマニュアルの楽しみもありますし、はいはい、まあ、どちらもおすすめということで気になる方はぜひお問い合わせください、はい、というわけで今回はポルシェ 718GT4 2台をご紹介させていただきました、はい、車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。